ネックレスの引き輪、こちらですねのバネがバカになってしまいまして、ネックレスが閉じなくなってしまったものは新しいパーツと交換することができます。交換しないとネックレスが外れて落ちてしまいますので、ではお願いいたします。修理途中ですが、このように交換することができますので、お持ちになってください。